皆さんこんにちは、めめたそです。私は普段バーの店員をやりながら歌の活動で東京都内中心でライブをしたり、あとはインターネットを通じて生放送をして、リスナーさんと楽しい時間を過ごしています。よろしくお願いします。はい、今回私は自分の夢であったカフェ&バーを作るという夢の実現に向けてプロジェクトを立ち上げました。お店作りのきっかけは、20歳の頃からいろいろな飲食店でアルバイト経験をさせてもらい、たくさん勉強させてもらった中で、お客様にめめたそのお店があったらいいなって言ってもらったのがきっかけで、最初は自分なんかには務まらない話だなって思っていたんですが、いつの間にか夢が膨らみ、自分のお店を作りたいと思っていました。また私は20歳の頃に実家を出て東京で一人暮らしを始めたんですけれど、当時はね、お母さんにすごい心配かけてばかりで、いつも電話でお母さんに大丈夫って言われてたんですが、そんなお母さんは今一人暮らしをしています。逆にね、おせっかいかもしれないんですけれど、私は今お母さんが心配で、そんなお母さんともし、自分のお店を持てたら一緒に働いたらいいなと思ってます。私の今までを話すと、学生時代はソフトテニス部に所属して全国大会へ出場したり、16歳からは芸能事務所に所属し、ナイスガールプロジェクト研修生としてテレビへ出演したり、歌うことが大好きなのでソロで歌の活動をしてきました。20歳で芸能活動はやめてしまい、それからはバーでのアルバイト経験をずっとしています。接客が大好きで、とにかくお話をすることが大好きな私なので、これからもこの先も接客業をずっとしていきたいなと思っています。今でも趣味ではありますが、ライブ活動はずっと続けています。今回お店を作るためにクラウドファンディングでは総額1200万円を募集します。物件取得に450万円、内装工事に500万円、運転資金に100万円、開業資金に100万円。このうち約200万円は私と母で、用意しますが、残りの約1000万円はここで調達する必要があります。お店は昼は母が働くカフェ、夜は私が働くバーという、昼と夜の二部制になりますが、私が、イメージしている内装は白が基調で、とても爽やかなお店にしたいなと思っています。そして大事なのがコンセプトですが、私たちがお客様にいつでも元気を提供できるお店を作りたいと考えているので、仕事で疲れたあなたをわっしょいするというコンセプトとなっています。わっしょいというのは、明日も元気で過ごせますようにっていう盛り上げる意味なんですけれど、乾杯などの温度でわっしょいって言いながらお客様と和気あいあい盛り上がれたらいいなと思っています。ここから始まる新しい人生に向けて一生懸命頑張っていきますので、まだまだ未熟な私ではありますが、精一杯頑張りますので応援よろしくお願いします。それでは最後まで動画見てくださってありがとうございました。